カリノアン、カリノヤスは、日本の政治家。自由民主党所属の元参議院議員。現在は、全国厚生保護婦人連盟会長。茨城県水戸市出身。父は、元自民党衆議院議員の加藤隆造。長男は、元自民党茨城県議会議員のカリノだけなり。1953年、茨城県立水戸第二高等学校卒業。1957年、 道徳細部総活動参加のため渡米の後、加野明夫と結婚。三戸商工会議所婦人部会長、県商工会議所婦人部連合会理事、三戸家庭裁判所調停委員、三戸地区保護士、県厚生保護婦人連盟副会長、保護観察協会評議員、イニシアティブス・オブ・チェンジ顧問などを歴任。1992年、夫。 秋尾の死去に伴う参議院議員補欠選挙の茨城県選挙区に自民党から出馬し初当選。以後3期連続当選。三塚派を経て亀井派に所属。環境政務次官、文部政務次官、厚生労働副大臣などを歴任。党務では自民党女性局長、党副幹事長などを務める。2005年8月8日の優勢国会で、 優勢民営化法案の参議院本会議採決では反対票を投じて増反したが、総選挙後の採決では一変して法案に賛成した。2007年の第21回参議院議員通常、選挙には出馬せず、政界を引退した。公認の候補は、茨城県議会議員だった、長谷川大門。2008年、全国厚生保護婦人連盟会長に就任。 2009年まで長きにわたって茨城県オリエンテリング協会会長を務めた。公認は仮のだけなりとなっている。ありがとうございます。